皆さんこんにちは。鈴木康之のノンストレスセールスポッドキャスト、今週も始まりました。ナビゲーターの山口です。鈴木さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。前回はちょっと、はい、沖縄から、はい、中継をさせていただいて、はい、私もその音源を聞きましたけど、はい、大丈夫かなと思いましたけど、はい、ちゃんと入るもんですね。そうですね、世の中すごいなと思いましたよ。なんかあれ何キロ離れてるんだろう。何百キロですよね。1000キロは離れてない。1000は離れてないけど、だって大阪までだって400キロぐらいでしょ。でしょ。そしたら、あ、でもそのぐらいあるのか。1000弱、1000ぐらい行ってるんですかね。すごいね。すごい。プラハット、プラハット宿舎っていうか、ね、住んでるところから出て、はい、やるんだったらそうだなと思って、はい、外に出て海の前でやりましたけど。いいですね。あんなにすごい感じで、はい、たまにはまた機会があったらですね、はい、今度はじゃあ、今日は首里城からお伝えしますからね。そうね、そうそう、今日は美ら海水族館からとか、沖縄レポーターみたいになっちゃいますね。本当、もう完全になんかウェザーレポーターとか、はい、そんな感じですけど、そう、前回はね、ちょっと、台風のね、都合もあって、はい、羽田空港が閉鎖になってたんで、欠航になる便が多いと、はい、羽田に飛ぶ便が少なくなるので、なるほど、そこにやっぱり溜まってる人たちが乗ろうとするから、あ、結局乗れなくて、なるほど、羽田じゃないよ、那覇空港、はい、すごい人だった。まあそうでしょうね。もうね、お盆とかお正月とかの東京駅、そんなこと言ってもわかんないか、はい、もうめっちゃ混んでた。もうだって、あ、もう無理、やめようと思って、もうごめんなさいと思って、はい、すかさずちょっとキャンセルをして、はい、約まあ、2週間、今日はね、16、17日ぐらい沖縄にいました。いやー、いいですね、いいですね。なのか、そうね、でもね、はい、何もしないと結局こう宿舎の中っていうか、その住んでるところの中で行くと、はい、そんなにね、リゾートホテルとかリゾートマンションっていうことでもないですから、はい、作業用のスペースに、まあ、寝泊まりするところなんでね、はい、やっぱりね、息が詰まるので、はい、まあでも詰まってもね、外に出ると私は海もあるので、はい、行きましたね。いろいろと自転車だとか歩いて。いいじゃないですか。まだ実は27、8度、30いかない、でも場所によって30あるんでしょうね。あ、ちょっと涼しいぐらい、ちょい暑いぐらいですか、まあ、日中は太陽が暑いなっていう感じで、はい、日にも焼ける、外に出てたら、はい、ただ朝晩はそもそも海沿いだから風があるんで、はい、まあ涼しい。おで、この前、その仕事が終わって一旦週末東京に戻ってきて、はい、寒い寒い、確かに寒暖差尋常じゃなくて、もうこっちは寒いですね。最高でもね、20度湯気がないからでしょ、はい、なったので、もう本当に10度近く差があるんで、うわ、寒い羽田空港と思って。ああ、確かに。そう、ちょっと体調はね、寒暖差は危険だなと思っていますが。危険ですよね。ちょっと気をつけなきゃと思いましたけど、はい、その中でも、何、日本、今ちょうどラグビーの、ね、ワールドカップとか、はい、いろいろとこう取り出さされて、日本人すごいなとかね、はい、海外からのこう観光客および観戦客、はい、もうこういろいろと、そうだな、福島の方行ったりとか、はい、ね、全国いろいろ行っておもてなしとか、日本人の、うん、対応は素晴らしいとかっていろいろとメディアとかでも取り沙汰されてて、はい、まあ、普段からね、僕ら日本人だから確かにそういうところにもちょっと気づかなくなってるのかもしれないですけど、うん、その中で飛行機に乗ってて思ったこと、はい、日本、海外って最近行ったことがないからあれだけど、あの空港で、飛び立つ前とか、その乗って、乗ったところから滑走路にまでぐるーんと回ったりとかするじゃないですか、はい、それで飛び立つ瞬間のところまで日本の、羽田とか、実は、大阪もそうだったな、
僕の記憶になるのは札幌もそう、あと地方航空空港だったら十勝空港とか、おでも必ずあの荷物を、はい、積み込んでくれた人とか、あの飛行機をその誘導して滑走路の近くまであの車みたいなので引っ張ってるじゃない、はい、あの人たちが脇で手振ってるね。あ、手振ってますね。振ってるよね、はい、あれね海外はないよ僕の知ってるところ。ハワイもないしバリもないしアメリカもないし。確かにないかもしれないですね。もしかすると見えてないだけかもしれないけど、はい、でたまにはないなと思うとあの反対側でやってるかもしれないね。あ、見えるところと見えないところあるかもしれないけど、はい、それこそ日本のエアラインさんは僕、まあ、ほぼほぼ乗ってるけど、はい、みんな手振ってるよね。内心さ、はい、絶対忙しいと思うんだよね。そうですよね。次のあれやんなきゃが絶対ありますよね。羽田空港も、はい、あのアプリケーションで飛行機が、はい、あの空を飛んでいるアプリってのがあるんだよ、はい、あれ見ると怖いぐらい虫のように無数に飛んでて、はあ、羽田空港の離着陸のところってもうまあアプリだから何ミリだけど、はい、もう数珠つなぎのようにこう降りる体勢だったりとか、はい、飛び立った体勢だから、はい、そんな中で手振ってると多分内心早く行ってくれって思ってるかもしれないけど、はい、でもやっぱりこう見る側とするとねちゃんとこう最後まで見送って手振ってくれてるって、はい、嬉しいなと思って。そうですよね。なかなかやっぱりそういうことって海外の人はあまり気づいていなかったりとか、うん、自分からすることをね、はい、特に自分本位でおもてなしとかね相手に対する思いやりとかというのを前面にやっぱりこう出してるわけじゃないんだけど、はい、そういう目的でお客さんと接するっていう人はそんなにいないかなと思ってます。あの極端に悪い人ばっかりってことじゃないよ、はい、なんか役割私の役割はやりますみたいな。そうそうそう、明確な役割分担ができているから、はい、それ以外のことはある意味目にもくれず、うん、それで自分がよく思われるためというか自分自身をティーアップするためにそこを学んだりとか、はい、っていうことはある。僕もホテルマンの時に、何か欧米のホテルマンの人って違うなと思ったのは、はい、自分の役割を明確にやるからすごい知識持ってたりとか、うん、素晴らしかったり時に笑顔も素晴らしい、はい、で一歩外れた時とかなるとそれはもう私の仕事じゃないからピーンみたいなメリハリがはっきりしてるね、はい、だ日本人の場合はそれを超えてそもそもお客さんの幸せのためにみたいなところで動いているから、はい、まああまり自分の仕事以外のことばっかりやってるのはこれ確かにいかがなものかだけど、でもやっぱりトータル的にやっぱり相手のことを思う気持ちっていうのは日本人は素晴らしいなというふうに思ったんですよね、はい、なんか改めてちょっともうちょっと思いやりを持った生活をしようと思った今日この頃ではありますが、なるほど、そうもうちょっとなんか人を思う気持ちって持たなきゃいけないなというふうには思っていて、何か一つのことであったとしてもね、そうなんか偉いな自分偉いですわかんないですけど、はい、まあそんな気持ちを持っていた時に、はい、まあ、今日どんな話かっていうと、はい、その僕ら営業するときっていろいろとやることがやったから、先ほどのね、飛行機の整備をしたりとか荷物運んだりする人も次の便とかいろいろあるわけじゃないですか、はい、そうすると変な話ですけど何か他のことをしながらでもこう先のことをやらないと仕事間に合わないとか、はい、ないしは慣れているとね、今よくあるのはスマートフォンをいじりながら何かするとか、はい、でまあ、会社の関係とかでね、オフィスとかで言うと、PC、コンピューターにいろいろとメールを入力しながら、はい、メンバーとか部下の話を聞くとか、はい、結構いろいろと並行で、まあ、ある意味便利になってるから何でもできるような状況にはなってきている、はい、でしょ。そうするとやっぱりこう、まあそうね、一人で何かやるのは自由ですよ。食べながらPC 打ってもそれはいいけど、はい、
まあ、消化には悪いかもしれないよね、はい、だけどやっぱお客様の前にいる時って結構ながらって相手には結構ストレスを感じさせてるんじゃないかなというふうには思う。まあ、ストレスっていう言い方なのかな、相手が本当に私のことを思ってくれてるのかとか、本当になんか言葉ではいろいろと情報提供をね、したいとか、お役に立ちたいとか、あのいろいろと本当に興味があって話を聞きたいと思うんですけどって言っても、はい、興味あるって言いながら全然相手を見てないとかね。そうするときに僕自身が本当に俺に興味あるのって、はい、まあ思っちゃいますよね。そうだよね、はい、あの実際に、とある最近行った、カフェでね、はい、いいカフェなのよ、はい、そこの従業員さんいい人なのよ、はい、若い女性の方たちがカフェでね、でこうパンケーキとかさ、はい、時にはまあ、ちょっと卵をコンセプトにしたお店なんだけど、はい、あまり言いすぎると僕のなんかこういろいろなフェイスブック等でリンクしちゃうといろいろと問題あるかもしれない、はい、まあすごく悪くない、本当に接客も悪くはない、はい、食べ物も美味しい、はい、なんだけどどちらかというとお客様のことを思っててオーダーもいろいろ聞いてちゃんとね聞いてくれてるんだけど、はい、どこかで他のお客さんのことが気になっているとか、はい、その人ちょっと上の人だったのかもしれない、自分がリーダーだから、はい、オーダーを取っていながら他の女の子の他のスタッフの接客が気になっているとか、いや分かりますよ、それは絶対に分かるんだけど、はい、その時の素振りが嫌な客かもしれないけどさ、なんかお客さんのことっていうか僕たちのことをかみさんと家族で言ったんだけど、はい、のことをちゃんとこうもてなしてくれてるのっていうふうに思った時にちょっと違和感を感じた。大したことじゃないかもしれないけど、これってもしかすると自分も結構やってるようなことなんじゃないのかなと思ったんですよ。つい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 、これ忙しいとそうそうそうやっちゃいましたね。一番最後に思ったのは ありがとうございましたっていう言葉、はい、お会計して、はい、どうもありがとうございましたっていうじゃない、はい、もういやらしいからさ、そのありがとうございましたの時に見てめよって思っちゃうんだよね。なるほど。レジ打って僕もね、はい、一応こう仕事、まあ、仕事柄すいませんちょっと領収書もらえます、うん、あ領収書ですねって言って領収書出したりする方が大変だからあれだけど、はい、それでいろいろと領収書じゃないレシートの控えとかをやるから、はい、そっちの仕事も当然ある、うん、それを気になるんだけどそっちに目がいって言葉ではありがとうございます、はい、言ってるけど表情でこっちに伝わってない、まあ、表情というよりか目が合ってない。なるほど。そうなった時の伝わり方って結構、はい、いや僕ら気にしてないですよって言うかもしれないけど無意識なうちにそこが仮に、ね、目合わせてる人と目合わせてない人だと、はい、差はね結構あると思うんだよね。あやっぱ言葉だけでただ言うのでは目が合ってないとやっぱ伝わらないというか、そうね、雰囲気感じが相手に伝わる感じが違うんですか、うん、やっぱり相手に対して本当にありがとうございましたっていうのは言葉もそうだけど、やっぱり表情で感謝をしてるっていう方が、うん、まあ、これはどちらかというと何、脳科学だとか、はい、あの印象で何が残るかっていうと、はい、言葉で耳から入ってくるよりも、はい、目から入ってくる方が印象に残りやすいんだって。ほうっていうし、あれはどこの大学だったっけな、アメリカの大学ですわ、なんて教授だったか忘れちゃったけど、その調べがあって、はい、まあ、そもそも耳から入ってくる情報と目から入ってくる情報は記憶機能で違うところに記憶されるんですって。はい、で残りやすいのはやっぱりね、目から入ってきた情報、イメージがしやすいから、はい、イメージとして残っている、はい、だから笑顔のイメージとか、うん、やっぱりだから視線が合ってるってことはその人自身の顔のイメージがつくので、うんうん、イメージ残しやすいんだって、はい、そうすると何かいざ、あそうだな、また何か食事をしてみたい、同じような、まあ、カフェに行きたいと思った時に
その人の顔がフォーンと浮かんでくるか、うん、ありがとうございましたが浮かんでこないよ。連発してるから、はい、だけどその時の最後のお店を出る時にあの笑顔でぜひまたお待ちしてますとか、はい、何かやっぱり笑顔が残っているとか表情がいいっていう方が皆さんも多分印象に残ってるはずなんですよ。うーん、そのぐらいイメージとして浮かびやすいのは顔の表情であり、そうだからまあお店の店舗のイメージもそうね、明るいイメージのコンセプトによって違うかもしれないけど、はい、全部視覚情報なんでね。なるほど。そう、感じるところで言葉でも感じるけど、はい、やっぱ目から感じることとかって多い。なるほど。そのことを考えると、はい、お店の色とかデザインと同じように、うん、その人自身の表情っていうふうに僕は違和感を感じていて、はい、この前ちょっとそこで思ったんですけど、でね、比較的それを思っていろいろなところの喫茶店とかね、はい、あとは商談をする、あのたまに、僕の打ち合わせでコワーキングスペースに呼ばれて、はい、コワーキングスペースとかでこう商談とかしてると、はい、それこそ僕自身がね、周りばっかり見て自分の商談してないって話だけど、はい、周り気になるんだよね、商談してるとちゃんと商談してるかなと。そうすると、まあ、僕のそのコワーキングの商談は本当に知ってる人間同士のミーティングとかだから、まあ、まだいいかもしれないけど、はい、一対一では初対面だとかいわゆる本当の商談をしている人たちでいうと、はい、あれ微妙なんだよね。 PC を打ちながら、はい、こう話をする、あいかがどうとかって思うんだけど、はい、山口さんもよくやるんでしょ。私もやります。そうでしょ、はい、あそこって何か意識することとかあります？もう聞くときは目を見て、パソコン打ちながらでも必ず目を見るようにしてます。おお、なるほど。で、一旦終わったらちょっと書かせてねって感じでバーって言って、うん、で準備できたらまた次どうぞみたいなとか、もう本当なんか大事だなって思ったらわざと手止めたりとか。ああ、ちゃんとテクニックとして使ってるね。テクニックなのか、なんか気分なのか、ここはちゃんと聞きたいみたいな時はなんか手が止まってると思いますね。本来はそうだね、はい、本来は純粋に話だとかその人の事柄に興味関心があったら、はい、まあ手止まるんだろうね。うーん、何よりも処理をしなきゃという方に興味関心がいっていると、はい、うとうってなるけど、いやその話面白いなとか、え、なんでそんなこと言うの、はい、ってなったら自然に多分手は止まるんだよね、はい、本来はそうだと思うんですけど、その時の表情が多分一番いいんですよ。お、興味持ってくれてるなって。うん、ただやっぱりどうしても全てが全てね興味関心じゃないかもしれないけど、はい、今もう山口さんの言った通りに今比較的 PC を打ちながら、商談を進めたりとか打ち合わせをする方非常に多いよね、はい、さっきは僕あるところでこの今お話をする前にもちょうど2人 PC で、はい、お客さん1人でこうやってましたけど、はい、その人のもずっと下でそうですね、この感じぐらいだともうちょっと経費はかかるかもしれないですねって言いながら下向いて話してるからね。誰を向いて話してるからそこは山口さんのようにお客様相手を向いて話している、はい、でやっぱり入力するときって大事だから、そうちょっと待ってねじゃないけど、はい、入力をしてて絶対構わないと思う。その時終わったら目を合わせて次どうぞ、はい、このパターンは意識したいと思うんだよね。そうですよね、まあ、全部が全部ね、はい、記録して入力するってこれ結構大変じゃない。大変です。だから要所要所で視線を切っておくのはこれしょうがないと思う。だけど最後は目を合わせて、はい、次行ってくださいとか今までの OK ですっていうようにちゃんと目で合図をするっていうようなイメージをしていかないと、それがずっとながらになってしまうと、はい、相手は自分に興味を持っているのか、はい、仕事に興味を持っているのか、そこが明確じゃないから、はい、ちゃんと相手の目を見て話をこう聞いてあげる。これ結構やってそうで、メモ書いてる人も同じ、書くときには当然書いてるところを 見ながらじゃないとぐちゃぐちゃになっちゃうしね。そうですね。だけどちゃんと書き終わったら次どうぞっていうふうに目を見てあげる、はい、
というような意識だけでも相手はものすごく自分に興味を持ってくれているということで、うん、どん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 実は視線が合うことによって相手との距離感が縮まってくるのでね。なるほど、はい、これはね実感していただけると思いますよ、はい、ちょっとこの何秒も見ることじゃないので 0. 数秒だけどちょっとだけ目を合わす、はい、で最後ありがとうございましたはちゃんと目を合わせて言う、はい、だけの意識をしていただくとガラッとね関係性が変わってくる。うん、でその場じゃなかったとしても後々お客様が誰かを紹介してくれたりとか、はい、なしは契約に至った時にちょっと感想を聞いてみると私のことをちゃんと理解してくれようとしてたんでとか、うん、私の話をよく聞いてくれたんでっていう感想はそこから出てきている。なるほど。具体的にどんなところがそう感じさせたんですかって僕は感想を結構今沖縄なんかでもそれを聞いてるのね、はい、お客様に実際にちゃんと話を聞いてくれたっていう感想結構多い契約をもらったクライアントさんからだと、はい、でどんなところがそういうふうにさせたのかっていうといろいろ答えはあるんだけど、はい、ちゃんとこっちを見て話を聞いてくれてたっていうアンケートが出るぐらい、はい、そのぐらい聞いてみると結構重要。なるほど。ぜひちょっと話をする内容、はい、どういう話をしたらいいのかっていうよりかはもうちょっと相手の話を聞く時に目を見て聞こうっていうだけで、はい、制約率も変わっていくんじゃないかなというふうに思うのでぜひねちょっと、はい、実行していただいて、はい、実感していただければと思います。ちょっとした違いですよね。本当ちょっとだと思いますよ、はい、0. 数秒ですよ。うーん、やってること自体はみんなそんなに変わらない、はい、毎回ちょっと言うようですけど話をするのにしても話を聞くのにしてもみんな同じようにしている。ただ聞くのが先なのか話すのが先なのかとか、うん、な時にはその話すにしてもどんな順序で話したらいいのかとか、はい、ちょっとした違いで同じように要は目をどのタイミングで合わせたらいいのか、逆にどういうタイミングだったら目を、まあ、反らしてもいいのか、ちょっとした違いで相手との信頼とか信用、そういう部分はガラッと変わってくる、はい、というふうには思ってはいますよ。ぜひそのところ今日はちょっと目を合わせてね話を聞いていただきたい、はいはい、ちょっとながらは控えめに、はいはい、気をつけます。まあ、食べるときにはね漫画見ながら食べる、あんまでも今漫画そうかスマホいじながら食べてる人もいるね。そうですね、はい、ある栄養士さんから言われました、はいはい、消化悪いからやめてくださいねって言われましたけど、消化に影響はある。そう、やっぱね、純粋にそこに集中して食べることに集中した方がいいって言ってましたよ。あ、そうなんです。消化に良くないから脳がそっちに行ってないんで、食べるっていうことに集中してない。なるほど、はい、消化に悪いっていうのと、はい、ね、あとはね味覚とかっていう感覚が鈍るって言ってました、はい、まあ確かに意識はもしかしたらこっちに行っちゃってるから、そう、美味しいっていうことを感じなく、まあ、感じなくはないけど、美味しさが半減してしまったりとか、はい、だからちゃんと味覚も感覚だから、はい、相手との空気感もそうだし、その感覚を養うためにもあまり複数のことをいっぺんにやると全部が中途半端に濁るんで、うん、一つ一つきちっとやった方が感覚も養えるっていうのは、これ栄養士さんの人が言ってましたね。ダメですよ鈴木さん。栄養も一緒なんですね、はい、栄養も食べるのも、あ、そう、栄養もそういうつもりなかった。そういうつもりなかった、はい、そう、まあ人集中して、集中してその人の話を聞くんだったら聞く、はい、ね、書くんだったら書く、はい、まあ、入力するんだったら入力する、はいはい、できるだけ明確にしてこう分けていた方がいいっていうことね、ぜひ意識してやっていただければと思います。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、では最後にお知らせです、ノンストレスセールスポッドキャストでは皆様からのご質問をお待ちしております。もう具体的に商談でこういう時にこんな風に困ってしまいましたというものでも構わないのでぜひご質問ください。はい、では今週はこんなところで終わりたいと思います、はい、また来週お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。